それでは踊っていただきましょう。どうぞ。皆さんこんにちは。福井大学よっしゃ会です。全力スマイルで演舞させていただきます。ご声援手拍子、お心拍子のほどよろしくお願いします。それでは新たな弁明へ。今日の花です。時は戦いの果て、京よりもやれし源義経。迫る兄君の手を交わし、終わりなき旅が今始まる。祝祭の日が福井大学よっしゃこいの皆様、ありがとうございました。続いて踊っていただくのは岐阜県加茂郡富加町のからお越しの羽振りの皆様です。